ございます。キアダマグロと呼ばれる種類のマグロがあります。キアダマグロと言いますと、このように背びれ、尾びれというのが黄色いのが特徴で、その特徴からキアダマグロと呼ばれる種類のマグロになりまして、皆さんがよく知っている大トロ、中トロといったトロが取れる種類のマグロとは、また違って下添えてあげていきます。マグロはこれまた初めに尻尾の部分から切っていきます。これなぜこの尻尾を切るのかと言いますと、マグロはこの尻尾を切った断面、この断面見まして、このマグロの身ご質、また脂がのりっていうのをこの断面から判断することができるんですね。この切った断面がこの身の色ですとか、この皮の縁の周り、この部分がこれ白ければ白いほど、脂がのって美味しいマグロだということができます。また、この身の部分が真ん中の骨に向かって木のリンゴようにきっちりくっついたマグロ、そういうマグロが新鮮で美味しいマグロだということで、この手にかける前、大体値段相場ってこの断面から少し考えていくわけですね。はい、じゃあ続いてさばいていきますので、頭の部分、かぶとの部分をさばいていきます。マグロの中で最も栄養があると言われているのがこちら頭の部分だと言われております。これ普通はノコギリなんかで切っていく硬い関節が入った部分なんですけれども、その関節になってこの包丁の方を入れていきますと、包丁でも切ることができる部分になります。これで頭になっています。はい、こちら頭の部分。この目の周りには DHA、頭が出る成分、また EPA といいまして血がサラサラになる成分との目の周りにたくさん含まれています。またこの目の下の部分、ほっぺたの部分ですね。こちらほほ肉と言いまして、肉のような食感で大変美味しい部分があります。これ炙り焼きにすると美味しく食べてもらえる部位になります。こちら脳天、頭肉、頭身とも言います。頭の身、これ生で食べることできませんけども、頭、丸焼きにしていただきますように、炙り焼きなんかにしてもらうと美味しく食べてもらえる部分になります。これ焼くと大体1時間半から1時間ぐらいかかるんですけれども、これ焼きますと、その目ん玉から脳天かけてが一番美味しい部分と言われております。これ頭しばらく飾っとくんで、またよかったら記念にお写真が撮って帰っていただいて。さあ続いてさばいていきますのがヒレの部分、カマの部分さばいていきます。1本のマグロから2枚しか取れない貴重な部分があります。このカマの部分さばいていきますと、このマグロで一番美味しいところ、ハラミの部分少し見えてきます。これがカマの部分。草刈りガマの焼きとか煮付けなんかで食べてもらうと美味しく食べてもらえる部分になります。はい、今からこれ本格的にこの胴体の方をさばいていきたいと思います。これマグロは魚体が大きいため、背中腹と4つの節に分けてさばいていきます。まずはこの背中の部分、ヒレの付け根から包丁の方入れていきまして、中骨に沿って包丁を滑らしていきます。まずこの背中の皮目少し包丁入れます。よいしょ。さあ、マグロは身の中を平均時速40キロから60キロぐらいで泳ぐ魚だと言われておりまして、これ餌なんか泳ぐとき最大で160キロぐらいのスピードが出ると言われておりますので、全身が非常に硬い鱗と皮で覆われてます。こうですのでなかなか包丁を通りにくいんですけれども、この身と骨の間ギリギリに包丁を入れまして、一気に包丁の方を引いていきます。包丁の先が中骨に当たるまで入れていきます。よいしょよいしょ。さあこれで中骨まで包丁が届きます。よいしょ。はい、続いてこちらを縦に割っていきます。マグロという魚は身がとても柔らかい、大変デリケートな魚になりますので、このようなさばき方をしないと身が崩れてしまうんですね。このさばき方を5枚おろしていきます。背中から4つの節と最後真ん中の骨が残ります。5つの部位に分かれるということで5枚おろしというんですね。最後この血合い骨から外すと、まず背中の方が外れます。じゃあまずこちら、背中の方から皆さんに見ていただきたいと思います。いきますね、せーので、よいしょ。こちらこちらがございます。筋肉が発達していて、もちっとした食感がするのがこちら背中の部分にあります。まださばくと少し薄いピンク色しているんですけれども、こちらを冷蔵庫の中で感じていただきますと、マグロの中の鉄分が酸素と反応しまして、もっとこれ綺麗な赤色に発色をしていきます。
とこちらね、皮の方引いていきます。およいしょ。さあ、今日はこちら、今さばいてます、この生のキハダマグロ、この解体ショー終了後にこのさばきたて、こちらをね、ブロックに切っていきまして、即売の方、していきたいと思います。また、マグロコーナー、ショーケースに並んでますマグロの短冊ブロック、あちらお買い上げいただいたお客様、マグロコーナーレジの方でね、ご注文いただけましたら、お刺身ね、すぐ切らしてもらいます。また、お持ち帰りもできます。氷、保冷剤、保冷箱、すべてね、こちらでご用意しますんで、ぜひね、この機会に生のマグロ、ご自宅用とかまた、お土産用なんかでね、ぜひこの機会にお買い上げいただけたらと思います。これまたね、さばきたてこの後、ブロックで切っていきます。さあこれでね、背中の方を切れました。これ続いてまたね、同じように、中の方もさばいていきます。中の方もまた同じようにこのよいしょ、入れの付け根から包丁を入れていきまして、また同じくこのお腹の皮目ですね、少し包丁を入れていきます。よいしょ。さあこのお腹の部分をさばいていきますと、先ほど少しね、ご説明させてもらいましたが、このマグロで一番美味しいところ、ハラミの部分、少し見えてきます。これもなるべく骨に身をつけないように少しずつね、包丁を入れます。これでお腹が外れます。よいしょ。はい、こちらお腹がもらいます。この白くね、へこんでる部分、こちらマグロ、内臓の方ね、入っておりまして、これ釣り上げられます。こちら内臓の方を取り除きます。内臓の方を取り除きまして、チンジという作業をね、行うんですけれども、そのチンジという作業じゃないんですけれども、これ本マグロ、黒マグロってね、キュウリのマグロだったら、このお腹の分厚いところ、これが大トロの部分になります。今日にはね、キハダマグロですけれども、とてもね、新しくて美味しいと思います。ぜひさばきたての後ね、ご賞味いただけたらと思います。ちょっとこれも皮引きます。さあまた、マグロコーナーレジの方では本マグロ、大トロ、中トロ、赤身使った丼なんかもね、販売の方しております。そちらの方も当店でね、さばきました生の本マグロ、並びにこのキハダマグロね、丼のネタに切りまして、販売の方ね、出ますんで、ぜひこの機会に生のマグロ、お刺身、お寿司、また丼なんかでもぜひね、この機会に食べて帰っていただけたらと思います。また、こちら今ね、さばいてるこのキハダマグロ、この後ね、即売していくんですけれども、前のショーケース出てくるまで少しね、お時間かかることございます。ただこのさばきたてっていうのは、この解体ショーの直後限定にね、なりますんで、また一度ね、この後ショーケース解体ショー終わってからね、ショーケース覗いていくだけでも結構です。また一度、マグロコーナーショーケース、さばくことできました。これ最後にね、取っていきますが、この骨と骨の間についてます身が赤落ちまたはせせりとね、いう部分を取っていきたいと思います。この部分は包丁ではね、取ることできませんので、これスプーンで、かき集めて取っていきます。スーパーなんかでね、売られてる中落ちっていうのは冷凍の中落ちが多いと思うんですけれども、そもそも日本で売られている約9割のマグロが冷凍のマグロだと言われております。大黒町市場では前にこのように一度も冷凍していない生のマグロっていうのをさばいてますので、このように生のマグロの中落ち食べることができるんですね。今日こちらこの中落ちの部分、取れる量が少ないであんまりね、販売しないんですけど、今日こちら販売したいと思います。もしね、食べたいなと思われるお客様おられましたら、マグロコーナーあちらレジの方でね、ご注文いただけましたら、数限りございますけども、中落ちの方ね、今日販売の方、しますんで、よかったら、お機会にご賞味ください。今日こちら約ね、30キロございますけども、取れる量これぐらいしかね、が必要な部分、中落ちております。よかったらまたこの後ね、食べていってください。はい。